はい、皆さんこんにちは、ウッドワークセンター代表の鈴木大輔です。今日はですね、カッティングボード、これをですねホームセンターで買える材料だけで、作ってみるっていう企画です。新しい視聴者の皆さん、私はウッドワークセンター代表の鈴木大輔と申します。私たちは神奈川県逗子市で木工教室とか、ワークショップですね、主に木の素材を使ったワークショップ、それと会員の方々への DIY サポートなんかをやっている、チームです。でその他にも、本社の綱島横浜のですね、工場の方ではオフィス家具とか住宅家具などの特注家具、オーダー家具、そういったものを作ってます。詳しくはですね概要欄の方に載せているので、皆さんホームページをご覧ください。この動画はワンランク上の DIY を目指して、充実した DIY ライフをサポートできる、そんな動画を目指しています。よろしくお願いします。それではですね、今日カッティングボードを作ってみるんですけど、多分DIY っていうか、何か物を作ろうとした時に、木で物を作ろうとした時に、結構手軽にできる、入門編なのかなと思います。で今日はすごく簡単にカッティングボードを作って、できればですね、ちょっと間に合うか分かんないですけど、母の日近いし、例えばお母さんにちょっとプレゼントしてあげるとか、あるいは奥さんとか彼女なんかにね、ちょっとしたプレゼントなんてのもいいのかなと。できればその上でね、なんか焼いて向けて出してあげると喜ばれるかもしれないななんて思って、ギリギリで思いつきました。はい、でここから3つ取っていくんですけど、単純に考えて90センチなんで3等分したら30センチずつですよね。もうあとはもう感覚で。
疲れ様です。吸った問題がありましたが、あっという間にこの3つのカッティングボードが完成しました。厳密に先ほどオイル塗ったばっかりなんでね、これで一晩置けば、オイルも乾いて使える状態になると思います。はい。今回ね、全くノープランで急に思いつきで始めた機械服でどうなることかと思いました。なんかそれなりのものができたと思うんですよね。でこれは先ほどお見せした SPF の、1枚抜いたから、これだけのものが作れるということですね。でやっぱりこのコーヒー染め、これがですね、意外にいい効果を生むのかなと。そのままでも結構綺麗だったんですけど、やっぱりちょっとこうアラなんかもね、どうしても DIY だと残っちゃうと思うので、こういう風にちょっと色を濃くしてあげることで、なんていうんですかね、ヴィンテージ感っていうんですかね、それなりの味に見えてくる、傷も味に見えちゃうっていうのがいいところだなと思います。で今日本当に一番言いたいのは、皆さん DIY 始めたらですね、ジグソーはね、ぜひ買っていただきたいですね。はい。ジグソーがあると表現の幅が本当に広がります。それともう一つはやっぱドリルですね。はい。ドリルドライバーでいいです。インパクトよりもドリルドライバーを買ってください。そうすると穴を開けることができます。この穴があるかどうかで、全然機能も変わってくるし、作れるものの幅も決まってくるので、男だったらね、ジグソーとドライバーをまず買っていただきたいというのが私の持論です。はい。はい。今回の動画も最後までご覧いただきありがとうございます。いかがだったでしょうか。もし気に入っていただけましたら、チャンネル登録、それと高評価をお願いいたします。皆様のより豊かな DIY ライフをね、願っております。それではまた、今日は以上になります。どうもありがとうございました。